今日はこれが急にきつくなって急遽音が出るということなんですね。ああきつい。ああどうやって外せばいいんだ。また家族からのクレームじゃねえけどね、築18年もなるといろんなところに支障が出てきます。今日はこれが急にきつくなって急遽音が出るということなんですね。でこれ外し方もわかんないよね。ここになんかネジがあるのかなっていう感じなんですけど、まずは水を止めてやっていきますか。強引にこの棚を引っ張り出しました。そしたらここに2つあるので、これ全開になってるのかな。これを締めていかなくてはいけないですね。全開全開になってる。全開でもないな。どういうことなんだよ。ちょっと調べますか。おライトついた。ちょっとわからないのでね、閉めちゃいましょう。こっちはお湯で、こっちが水ですね。はい。あんまり広いてないな、水を。閉めた。はい、水止めました。水出なくなりましたね。止まりました。ちょっとここにネジがあるようなので外していきましょう。水止まったら軽くなったかな。でも音がしますね。はい、開始しますと言いながら、なんか最近この頭につけるカメラが調子が悪いですね。よいしょ。あれ2番じゃないのかな。あれ違うのかな。これは困った。ちょっと確認しなくちゃ。なんかね、2番なのか1番持ってきたんだけど、1番でもちょっと怪しいんだけど、ちょっと力を入れながらちょっと回してみます。1番なのかな2番なのかな。2番でも大丈夫だったね。ちょっとやっちゃったかな。かじったかな。かじっちゃったかな。よっと。でその後どう外れる。外れた。すごい。もう水出ないのでここでは洗えないすごい。どうなるのかなこの後。なんかきつい。ダメだ。きつい。どうやって外せばいいんだ。全然回んない。これは困った。いやなんか回んない。いや怖い。でもこれ外してその後どうなるのかな。いやすごい硬いわ。取れた。ここは取れたのがいいんだよ。錆びてんのかな。いよ。これ外すのはどうなるのかな。これを外す。こんな簡単なもんじゃないのかな。
回すのかな、レンチで回すのかな。ちょっと止めよう。ちょっとだけやってみましょう。怖いね、こういうのは。いや、回んないかな。ああ、回ったはいいけど、部品もないのに回していいのかっていう。余計こうきつく締めなくて。緩んでんのかな。緩んでるな。うわ、ガリガリやるな。どういうやつを頼めばいいのか。いや、怖い。こんなことはやりたく、あっと回っちゃった。いいのかな。やばい。こういうのは、ここに入ってんのか、2個。爪というか。うわー、これ脱げないとやばいんでした。いやー、これまでやってしまったな。うわ元に戻せるんですか、私。ここだけ取れんのかな。いやいや。取れた。心配した。取れた。こういうやつね。丸い穴のやつを買えばいいのかな。じゃあなんか調べて、ちょっとそれだけしてちょっと直してみますね。いやー、大丈夫かな。戻して水漏れとか起きないといいんだけど、とりあえず掃除しましょう。どうすっかな。この中で洗った方がいいかな。とりあえずこっちもきれいにしときますかね。関係ないのかな。この辺のキュッキュッキュッっていう音は、もうこの水栓が、カートリッジが劣化なのかな。そういう時は買うしかないな。丸い穴ですね。なんかいろいろ種類があるみたいで見てはいるんですけどね。じゃあちょっとまた元に戻していきますか。もう少しきれいにした方がいいのかな。パッキン入ってるな。それではね、元に戻していきましょう。いや、これ印つけとけばよかったな。どこまで回すとか。閉まるだけでいいのかな。これが、こうだね。で、これがこう入って、
はい、水をオープンしました。水をオープンしました。どうでしょうか。あ、出たぞ。あ、キュッキュもなくなって、でも少し重いな。こんな感じなのかな、重さはわかんないな。お湯が出るか。お湯。あ、ボイラー引いてんかなった。出てきたね、ここに。まあちょっと使っていただいてたな。まあなんかきついんで、きついな。おい、きついとこれ緩めといいのかなそういう問題でもないのかな。まあキュッキュはなくなったから、少しこのキュッキュがいいよな。どうなんだろう。きつい。少しきつい。まあこれちょっと後で引いて使ってもらってかな。でも新しいのを準備しておきますかね。カートリッジ。はい。なんとか音だけは消えましたけど、ちょっと硬いですね。以上でございます。あ、両方のカメラに映ってたな。はい、以上でございます。ちょっと硬いですね。硬いですね。お湯が出ましたけどね。はい、OK です。